はい、おはようございます。マイトの対話へようこそ。今日は2019年1月3日木曜日です。はい、今日のテーマです。望む未来を作るために変えるべき7つのことの中で、1、付き合う人を変えるについてお話をしていきます。はい、2019年1月3日木曜日、今日のマヤ暦です。金ナンバー70、第二の城の52日間の18日目、白い世界の橋渡しの13日間の5日目、白い犬男の日です。はい、まず、金ナンバーが、70です。260日の1年間の、70日目になります。はい。あなたが、やりたいこと、毎日思い描いてみましょう。260日後の自分というものをね、思い描いてみてください。はい。次です。第二の城の52日間の18日目。第二の城なので、第一の城で蒔いた種が鍛錬、洗練の時期に入ります。で、これはですね、実際に、まあ、水をやって、肥料をやって、しっかり見守って育てる。それから、場合によってはね、麦は踏んで強くなる。っていうことで、鍛錬、洗練っていうことも、まあ、入ってきて、より、こう、強い花を咲かせるっていう意味でですね。それから、そのためには、育ちがいいものを残す、育ちが悪いものは、間引きするっていうことも必要かと思います。はい。白い世界の橋渡しの13日間です。おもてなしや、人と人との橋渡しっていうことを頭に置いて、はい、過ごしてみてください。それから、今日は白いの男の日です。はい、家族愛、誠実、信頼関係を築くとかですね。はい、家族をちょっと思いを、まだね、お正月休みなので家族と過ごす時間、家族愛とか信頼関係とかそういったものを意識してみてください。それから今日は、白い世界の橋渡しの13日の1日目に立てた目標をもう一度見直してみて、目標に向かって進めているかっていうことで、中心を定めてしっかりともう一回目標を確認するっていうことをやってみてください。はい、次です。望む未来を作るために変えるべき7つっていうのを昨日お話ししました。ちょっとこう確認ですね。はい、1、付き合う人を変える。2、前提を変える。3、言葉を変える。4、時間の使い方を変える。5、空間を変える。6、情報を変える。7、見た目を変える。この中で、1日に1つずつ見ていこうと思います。今日は付き合う人を変えるっていうことを考えてみたいと思います。はい。まずは、はい。これね、大事なことなんですけど、どんな1年後を迎えたいのか思い描いてみましょう。どんな1年後。はい、これまあね、1月1日に思い描いたこと。まあね、マヤ暦で言うともうちょっと短いんですけど、はい、それをですね、思い描くっていう作業を毎日やるっていうことは大事なことですね。はい、次、今日のお話の目次です。付き合う人を変えると人生が変わる。はい、これについてですね、はい、まず目次で、1、あなたはどんな人でありたいですか。2、あなたの周りには今どんな人がいますか。3、あなたが望む人生を送っている人を探そう。4、こんな人と付き合うのはやめよう。5、好きな人に時間とエネルギーを集中しよう。これに沿ってお話をしていきます。1、あなたはどんな人でありたいですか。はい、このことをですね、まずいつも思っておくことが大事ですね。例えば、いつも、思いやりを持って人と接する人でありたいとか、気配りができる人でありたいとか、自分で決めた目標をちゃんと達成できるように努力する自分でありたいとか、まあ、いろんなね、
どんな人でありたいかとか、あとは例えば経済的にこのぐらい豊かであったらいいなとか、こんな風なパートナーシップとか夫婦関係があったらいいな、こんな風な子育てができたらいいなとか、まあいろんなことがあると思いますけれども、それをですね、まず自分の理想像みたいなね、それをですね、考えてみるっていうことから始まります。はい、2番目です。あなたの周りには今どんな人がいますかっていうことで、今のあなたの状況に応じて今の人間関係っていうのが作られていて、例えばね、親とかね、そういうのは選んでませんけれども、夫婦とかパートナーとか友達とか、あと趣味のサークルとか、そういったものは全部自分で選んだ人たちなはずです、ね。人間関係には選べない人間関係と選べる人間関係があります。実はね、無意識レベルでは選べない人も選んでるっていうようなこともありますけど、少なくとも自分の意思で選んだと思われる人、職場とかもそうですよね。職場っていうのも人間関係は、その職場を自分で選んだっていうことがあると思いますので、その選んだ人が自分のその思い通りかどうかっていうことですね。もしかしたら過去になんとなく選んでしまったからその人間関係だったのかもしれません。はい、それで今の人間関係というのを観察してみてください。はい、3番目、あなたが望む人生を送っている人を探そう。はい、ね、1回目で見た、あなたはどんな、ね、人でありたいですかっていうとか、あなたがどんな人生を送りたいですかっていう望む人生を送っている人が周りに いないでしょうか。探してみてください。はい、今知ってるそういった人の中でも素敵な生き方をされている方とか、素敵な人っていると思いますし、それ以外にもですね、その素敵な人の周りには素敵な人が多いので、そういった人たちがきっといると思いますので、探してみてください。で、これですね、できればなんですけど、直接会うことができる人の方がいいと思います。なぜかというと、やっぱりこう、例えばネット上だけとか本で読んだだけっていうのでは、その文章とか、そういったその、なんていうんですかね、デジタルの情報しか、受け取ることができないので、やっぱり直接会わないと伝わらないことっていうこととか、直接会うから影響を受けるとか分かることってたくさんあるので、できれば直接会える方っていうのを探してみてください。はい、4番目です。こんな人と付き合うのはやめようっていうことで、これはですね、はい、さっき言った自分がこういう人でありたいな、こういう人生が送りたいなっていうものから、かけ離れてる人ですよね。例えば、いつも愚痴を言う人とか、いつも人の批判をする人とかね、そういった人と、付き合うっていうことはやめていく、そういう時間を減らす。で、ただですね、これって例えば家族がそうだったりとか職場の人がそうだったりっていう場合もあると思うんですけど、職場の人とかの場合はちょっとね、その人と付き合う時間を減らすとかっていうのもできると思うんですけど、できない場合もありますよね。例えば、家族とかだったら付き合うのをやめてしまったら家を出なきゃいけないとかってなってしまうので、家族とか身近な人についてはちょっと別の回のテーマでまたね、話さなきゃいけないかなって思うんですけれども、とりあえずその場っていうふうに見たときに話題を変えてあげるっていうか、そういったその愚痴とか批判とかいう話題になった時に、そこからちょっとこう気持ちをこうそらして、自分がねそっちに引きずられないように、こう楽しい話とか前向きな話とか、そういったふうにこう話題を変えるっていうことも大事かなと思います。はい、5、好きな人に
時間とエネルギーを集中しよう。これはですね、なんとなく時間を、過ごすんじゃなくって、大事な時間ですね。1日に24時間っていう限られた時間しかありません。その時間の中で、自分が目標とする人、好きな人に時間を使う、それからエネルギーを使う。それはですね、時間とエネルギーっていうのは直接合うだけではないです。それは、思考ですね、頭の中の思考っていうものも時間とエネルギーを奪われているんですよ。だから好きな人ではないことを、例えば人との人間関係で悩んでいた時にそっちに集中するんじゃなくて、こう望む方向を見ていくっていうこと、思考の面でも そういうふうにこうしていくことが大事かなと思います。はい、あなたが自分の中にある無限の可能性に気づき、望む未来を作り出せますように。はい。って言ったんですけど、最後のまとめとしてですね、はい。あなたが付き合いたい。あなたがこういう人間でありたいなっていう人と、とにかくそういう人を、見つけるっていうこともしていきながら、その人たちと多く時間を過ごせていくと、一番近道かなと。思います。はい。はい。いつもあなたのことを応援しています。船越舞でした。はい。よかったらチャンネル登録をお願いします。毎日、基本的に毎日配信をしていきたいと思っています。